男の子と女の子の双子か、迷子かな。魔物、危ない、戻って二人とも。強っ、何この5歳児。大変申し訳ございません。僕誤って匠さんのこと殺しちゃいまして。どうやら28歳にして僕の人生は終わってしまったらしい。おはよう。二人とも大丈夫だからおいで。最初は警戒してたけど、随分笑ってくれるようになったな。お兄ちゃん、絵本読んで。ああ、いいよ。頑張ったから褒めてくれたの？うん、うん。ねえ、お兄ちゃん。よし、じゃあ今日は冒険者ギルドに行ってみようか。気が抜けるなぁ。すみません。